はい、別館ですけどね、今日はね、なんかさっき話したら卒業式がね、卒業のね、そういうシーズンですね。あれね、さっきちょうどね、さやさんが取り上げたっていうんだけどね、番組で、はい、仰げば尊しのね、歌でね、身を立て枝を上げ、やよ励めよ、今こそ別れ目、いざさらばって、何が悪いんだこらっつってね身を立てるのが何が悪いんだってね。2番の歌詞がふざけるなって、教科書に載ってなくて、もちろん載ってないんですよ。立身出世だからダメだって言うんだよ。立身出世はともかくね、だって、ね、自分で立身、自分で身を立て、自分で生きる道を立てて、そう出世もいいじゃない、別に名を上げ、名を上げ名誉ですよ、これ、はい、で、やよ励めよっていう、ね、何が悪いんだって、それ、ね、それで歌わないのじゃ、それを先生が言ってね、しっかりしろよと、一人で生きていけよ、俺はもういなくなるけどもね、ね、それでは今こそ別れ目、いざさらば、素敵な歌じゃないですか。仰げば尊しで2番まで歌うからジーンとくるんですよ。そうだよ、身を立て名を上げ、1番と3番しか歌われてないんですよ。だから2番がの歌詞が今の歌詞なんですよ。身を立て名を上げ、やよ励め。3番は何だったか、あ、朝夕な、あ、それは2番か、ね、あ、ちょっと、あ、忘れちゃう、朝夕なれし、仰げば尊し、和菓子の恩、和菓子の、それは1番じゃないそれは1番で、これ、ホタルの光じゃないんだから、仰げば尊し、和菓子の恩、おぐれの庭にも早いくとせ、覚えば愛おし、この年月、今こそ別れね、いい歌じゃないか。いい、本当にいい歌ですね。この辺まではね、一番終わるぐらいまでね、これがね、そう、二番が互いにむつみし、日頃の別れる後にもやよ忘るな、身を立て名を上げ、やよ励めよ、今こそ別れね。三番は朝夕なれにし、二番で、そうですよね。三番は朝夕なれにし、学びの窓、蛍の灯火、摘む白雪、忘るる謎なき、行く年月、今こそ別れ目、いざさらば。だからそれはまあね、蛍の光とかね、雪の光だなんだっていうね、言うけども、建設時代の話だからね。はい、建設の方ですね。それよりもやっぱりね、恩師とね、こう互いにむつみしいね、友達やね、そういうところでこうね、和菓子の恩だから、そういうことで嫌なやつらばっかりだ、日本は本当に。そういうのでも省略するってことはもう卒業式の空気も変わっちゃうよね。そうだよね、なんか先行っていうことになっちゃうんだね。もうでももう最近はもう仰げば尊し自体を歌わないっていう方針、もうそれ自体もなしなんてこと。あれはでも女子高校生、じゃ女子中学生とか、あれをみんな泣くんだよ、あれ。そうですよ、私中学校の時、男の子はまあそうでもなかったけど、でもね、2番目の本当に正雄さんが言ったようにね、2番目の終わりぐらいになるとね、もう我慢できなくて、みんな先生だ、ね、先生も泣いちゃって、そうそう、自分だと思ってるのかお前はって、ね、いやいや、まあ、そういう先生、ね、でもその日はね、はい、こんなとんでもない先行だったけど、まあね、うん、まあ悪い人じゃなかったよなとか、みんな許す心になってくるんだよね、うん、そういいじゃん、もう人間の心がなくなってしまった、ね、日教祖の世界だね、本当に節目ってやっぱりね、大事にしなくちゃいけないっていう、私たちの頃までまだそういう気持ちになってましたから、うん、だから何があろうと、うん、名を上げて何が悪いんだっていうね、ねえ、ダメなんですって、立身出世、軍国主義だった頃の日本を思い出させるみたいな、全然思い出せない、本当くだらないこと、一般的な人生に全然関わる普通のワードですよね、うん、今身を立てて自分で自立して ねしっかり生きて、うん、そしてまあ出世ってのは言ってないけどね、あ、身を立てってのはそういうことなんだよね、うん、あの一家を成して、はい、あの家庭結婚して子供を作ってって、こういう姿ですよ。でそれは立身出世っていうのは言葉はあるけど、それにくっつけちゃってるんだ。身を立てっていうのはそういうことですよ、うん、自分の親から生まれて子供を育ってね、先生や親の世話になってここまで来て卒業していくけれども、これからはね、自分一人で生きて、そしてまた家庭を持って子供を持ってね、そして名を上げっていうのは、それこそ人から名誉ある地位を占めたいと思うと、うん、ね、日本国憲法にも書いてあるじゃないか、バカタレがっていうね、
平和をね名誉を締めたいと思って、はい、日本国憲法書いてあるの最後のバカどもっつってね何が悪いんだってね。その代わりに歌われてるのが、うん、レミオロメンの3月9日っていう曲だったりするらしい。何レミオロメン、レミオロメンっていう、まあ、ポップ J-POP のグループの3月9日っていうね卒業の曲だったり、まあ、いろんな卒業までのっつって半年青春時代そっち行っちゃいましたね社長はね。いやいや卒業の歌って言ったらなんかあの歌ね、あの声も嫌いだったしねあの変な演歌みたいな言い方で、ね、好きな人も、ね、いるでしょうけど思い出深い人もいるんじゃないですか。曖昧に言えば私もあんまり馴染まない感じって言われますよね。あれを歌うやつはどうも私単調な感じでウームって感じがちょっとあるんだけど、そっか残念です。青春時代とかそういうことが入ってることを言うのがおっさんが歌うとちょっとてめえって胸ぐらつかんでという社長嫌いそう嫌いなんだもんあれ、あの歌はそうなの、その神経で、ね、前にこれまた怒られるけどもあのね、ミスターチルドレンの人生論、はい、てめえっていう本当嫌いだった、何が嫌なの。それとブルーハーツって昔いたじゃない最高じゃない、気持ち悪くてもう本当に、そうなんですか、ああいう言葉、生々しい言葉を平気で使える君たちは一体何なんだという、ね、リンダリンダとかですか。リンダリンダはちょっとドブネズミみたいに美しくなりたい、なんかね、その嫌な言い方だろ死じゃねえよこんなの、ドブネズミみたいに美しくなりたいって、これ反語的なね言い方で言ってるんです。こういう小賢しい頭が本当に虫ずが走る何なんですか、本当に何なんですか。ちょっとドブネズミみたいな今奥の方で笑い声がすごい笑い声が編集室で笑い声が、そういうこのね、はい、その神経がね、はい、私は好きだからね、あるけど、うん、こういうね素直でありたいとか良き心とかいうのもね、もちろん反抗的なあれはあるんだよ、だけどそういうのは頭で考えてるから嫌だよね。うん、だからドブネズミってのは汚いとか気持ち悪いとかね、はい、こういうイメージがあるのにドブネズミみたいにって直言っていうかね、ね、そういうことなんだよ、うん、例えば水島みたいなデブっていうのがあるじゃないね直言ってこれね直言う、それは水島みたいにスラリー男になりたいっていうのと、これ嫌がらせでしたね。嫌がらせ、ね、嫌味を感じるってことですね。いや嫌味っていうのも、まあ、とにかく美的な感覚だね頭で考えた美しさとかそういうのはね、だから前に小林秀夫のね、まあ、言ったじゃない、美しい花があるのではないと、うん、花が美しいのだとそれぞれのね、うん、そこなんですよ。それはすごく大事なことなんだよ、形式の頭の中で、だからそういう詩の中でもそういうね頭の中で考えたね、ドブネズミのように美しい、何ドブネズミみたいに美しくなりたい、写真には写らない美しさがあるからとかって、なんかそんなような歌詞だったと思う。社長の顔が偽善者、偽善欺瞞、女のように女が騙されるんですよ、バカが、バカ女が、バカ女、暴言丸にまたどうにもならなくなっちゃいましょう今間違えました、なんだ、ごめんなさい、今これは本当に私訂正して申し上げます。社長、別館のテーマ、卒業したいものっていうテーマだったんですけどなんかもう全然違う話、卒業にまつわるね、そういうところで見る目で、はい、いや、いいとこあると思いますよ、私は付き合いつかないだけで ね、はい、いろんなミュージシャンにはいろんないいものがあるってことは見た目で、だから好みと好みじゃないのがあるから、あとやっぱり経験の、うん、やっぱり社長の半分とか3分の1ぐらいの若い人たちが聞くわけですから、うん、ドブネズミみたいな美しさ、うん、かっこいいじゃないな、ちょっとなんかかっこいいんじゃないって思うんじゃないですか、そういうのまたそれはダメなのじゃあ何でもダメなんじゃないの、そういやダメじゃないんですよみんなね、だからそういうねのは演歌ロックみたいな、じゃ人生ロックみたいな、なんか浜田翔吾みたいな、浜田翔吾が素直に来るんで、ああいうのはね、卒業といえばやっぱり尾崎豊ですね。尾崎豊の方ね、卒業、尾崎豊の方がまだね、かっこつけ兄ちゃんだけど、ローラーじゃねえ、なんだかローラー、リンダじゃねえ、何々って言って僕はいつまで我慢したらいいんだ、僕はいつまでなんだかってなったじゃない、おシェリーだ、シェリー、あのことは好きだったね、俺ね、うん、
ですか。あれはね、あの格好つけてるけども、うん、そのもっと切ないもの確かにあったっていうね、うん、ロマンティックさがあるのかな、まあ、そういうのがあって、あのあれはね、尾崎豊がそんな嫌いじゃないんだよ、うん、あの正直さがまだあるみたいなね、ドブネズミのような美しさとかそういうあれはこの偽善欺瞞がないっていう感じがね、まあ、少なくとも小賢しい感じがしないですね。そうそう、あ、そう、尾崎豊それは、うん、な、そう、そうなの、小賢しい感じがしない、それはないですね。どうですか、うん、なんだいい加減な尾崎をしてやってみんな、まあ、それは好みだからね、さらにね、塩ね作るからね、うん、そうだね。でも私はなんか分かる気が、うん、社長の世代のなんかロマンティシズムみたいのがなんか感じられないしだと多分嫌なんだろうなっていうのはなんか分かる、うん、いやいや美しさがね、私から言うとね、うっすらはなんか分かるんですけど、美学的にちょっと合わないんだろうなっていうのは、あのね、頭でこねくり回したしっていうのはね、あのバカな女は口説けるかも分かんないけどね、あの本当の本物にはならないぞっていう気がちょっとあってね、ただでもメロディーがあるじゃないはいはい、そういうろくでもないしでもね、はい、なんとかなっちゃう時あるんだよね。あ、うん、それメロディーっていうのはすごいあの説得力があって、うん、言葉よりもね優れたことも発揮することは十分あるんだよ、ね、ありますあります。だからそういう意味ではね、性的に嫌だったのはだからさっき言ったように、うん、あのブルーハーツなんかあのカラーギターっていうのはなんつうのね、なんかエアギターっていうのがチャラチャラやってるものしてるそう、チャラチャラ、そう、なんか知らないけど変なこうのは嫌だったね。私はあのいや素直に聞いてあげたいと思ったわけ。てめえらこんなことで商売にしやがってっていうの感じしてね、すっごい嫌な感じしたの。商業主義を感じてね。時代の空虚さみたいなものもあるかもしれないですね。80年代、まあ、90年代、うん、ね、90年代くらいなのかな。あの当時のね、最近のね、でもね実はね、うん、最近の歌い手さんのちょっとあんまり名前とか、ね、挙げられないけど結構いい詞を書いてるね、うん、あのミュージシャンっていうのはそう出てきてると思うね、うんうん、あの小室なんとかっていうあたりのね、はい、あたりの詞は本当に良くないっていうね小室哲也さんですか、うん、まあ、小室圭さんですか。小室圭さんどうしちゃったのこれ小室哲也さんの方ですね。卒業したもうみんな、いや、もう最近やっぱり話題にならなかったですかね、やっぱり。そうですね、さすがに、ね、いいことです、うん、もう黙って、はい、見ててやればいいんですよ、ね、どうせダメになるものはダメになるし、良くなるものは良くなるんだからね、はい、はい、というようなことで、ということで全然卒業話にならないから、じゃあ浅野さんにちょっと振ってみましょう。何でしょう、何でしたっけ、何か卒業したことあるんですか。よっ、今卒業したいもの、うん、夜のなんですか、うん、夜ので泊まるとなんか、ね、怪しいですよね。夜の生活、泊まらないで夜のなんとかとかいろいろ、いや結構いろいろ夜の徘徊とか徘徊、ね、それはないな、いや違う、夜がなんか寝る前にワインとか飲むのやめようかなと思って。あ、ワイン飲むか、ワインとかね、うん、ちょっと寝る前でね、いいんじゃないですか、それは。最近、あ、そう、やっぱりアルコールで最後っていうのは良くないみたいで、あのね、やっぱり普通の水で一回締めないと、あ、ね、あの酒で寝る前に私もあんまり飲まないようにしてるのはね、うん、あれちょっと眠くなってね、寝るとね20分ぐらいで目が覚めちゃって、それから全然寝られなくなる。分かります、ね、私もちょっとそういう傾向は。逆に浅くなっちゃうんですね。浅くなって全然、だからそのまま行っちゃってくれればいいんだけどね、ずっとね、あの時間ね、そのまま行っちゃってくれるって生実家の中途半端なね、ね、そうそうそう、浅い酒だとね、そうなんですよ ね、だからナイトキャップで枕元にお酒なんていうの素敵かなと思うんですけど、うんうん、いや私はなんか最近ちょっと合わなくなってきて、それが、うん、それはいいことですね。昔はね、お酒飲むと寝る前にコーヒー一杯で締めるっていうのがね、コーヒー、そうマイブームだったんですよ。コーヒーって目が覚めちゃうんじゃないですか。いや全然それがなんかちょうどいいバランスになったみたいで、カフェインが、うん、またいい夢見たりするんですよね。いいね、それは、うん、カフェインがいい、あれでもそれもやらないし、そうだからちょっとね、水だけ飲んで寝るって、うん、まあ、あの一杯水を飲んで、一杯水を飲むというのはいいんですよ。一杯お茶湯を飲むとか、うんうん、それは体にすごくいいって言われますからね。そうするとね、だいぶね、あの朝の出来上がりが違いますね、うん、出来上がりが違う、一杯お茶を飲んで寝ましょうっていう。そうするとどうなの。いや、もう全然なんかシャキッとしてますよ。あ、それは知らない。もともとそんなにあのこのコロナになってから飲み歩いてるわけじゃないので。そうだよね、うん、随分でも酒の量は、まあ、外線行くとみんなね打ち上げしましょうって言ってね、それはもうね、お酒でしょうね、お付き合いするけど、あんまり
あとは電車の中でね、あの新幹線でちょっと飲むとかね。でもそれもね、あの缶ビール1杯っていうね。さやはね、最近ちょっとね、うん、お酒強いって。え、酒飲みだったら大人の階段をどうも登ってるらしい。大人の階段を1段2段、うん、登ってるのか下がってるのかどっちなんだ、ね、下がってるって言わないで、うん、とか登ってることにしてもらわないと。何したら、何登ってるの。だから、うん、何がいい。この間はあのビールを買って、うん、ビールなんだろう、ドイツビール、ドイツビールの、うん、あのちょっと高いやつです。268円くらいした。あ、まあお贅沢。268円のドイツビール買って。黒ビールっぽいやつ、スタウトみたいな。ちょっとあのなんか 濃いめのね。あ、濃いめのちょっと茶色が混じって茶色っぽいやつですね、はいはいはい、じゃあ黒ビールっぽいんだね、うん、それでそれを買って、買って、さあつまみには何を。おつまみですか、もしかしたら、うん、あの大阪のてんてんっていうね、餃子屋さんのあの一口サイズの餃子。あーって、おい、そこから感じして今それから聞こえましたけど、おーって、これがまた、ね、てんてん美味しいの。てん、社長、てんてん食べたことないんですか。ない。あ、じゃあ今度買ってくる。てんてんはもう、いや、私は大阪です。でもデパ地下とか行くとあるのかな、名前は知ってるけど。餃子美味しいんですよ。おー、そうだ、まあ確かにビールと餃子は合うんだわ、うん、本当でも最高の組み合わせです ね。もうビールを飲む時ね、うん、日本酒飲むやつは首絞めたくなるぐらいね、うん、私は日本酒好きだけどね、うん、まあいいんだけどね、うん、はい、まずビールはやっぱりあの口に広がる油、うん、油、餃子 ね、餃子のね、その中身のまたむにゃっとしたね、これがまたそれが口いっぱいに広がって油まみれになったのをシュワーッシュワー一気に洗い流す。餃子にはビールです。爽やか。ですね。唐揚げも、唐揚げも。唐揚げもそう、唐揚げもいいですね。うん、まあ、揚げ物は基本的にビールだね。そうね。このように本当にビールがあってよかったですね。うん、ビールあってよかったね。私もそれは毎日本当にビールにありがとうって。ビールにありがとうっていうことで。それを卒業するわけにはいかないと。卒業できないですね。はい、ということで、階段を登りつつ餃子とビールをたしなむ。はい。いや、おつまみあれかと思ったあの昆布。それはね、それはね、だあの前回も美味しかった。それはビールじゃないんだね、うん、ビールじゃないです、うん、あれは第一そんな飲めもしないけど、うん、まあ第一あの缶ビール1本飲みきれないくらいで寝ちゃいます、ね、缶ビール1本飲みきれんぐらいで眠くなるの、あなたは。はい、眠くなったり、あとあの軽く偏頭痛が、偏頭痛がしたりとか。偏頭痛、あ、まだまだ、まだすぐ頭痛くなってます。そうですね、そうですね、まだ伸びしろがね、はい、まだ伸びしろがありますから、はい、終わりないですよね、はい、鍛えていきたいと思います、はい、ということで皆さんはお酒を卒業しましょうね。はい、はい、お酒とタバコはまあいいことでございます。私は卒業しません。はい、ということで、さようなら。今日は以上でございます。いいです、それで、はい、はい、どうもありがとうございました。そんな感じで